市川團十郎白猿さんの心豊かな部屋。市川團子さん、急遽猿之助さんの代役に。澤瀉屋のピンチを救うべく舞台に立つ市川團子さん、急遽猿之助の代役に。19歳が背負う澤瀉屋の重責に、過酷すぎると広がる心配。5月18日、歌舞伎俳優の市川猿之助さんが自宅で両親と倒れているところをマネージャーに発見され、急遽搬送されました。事態の真相解明が待たれる中、歌舞伎界では異例中の異例の対応を余儀なくされています。猿之助さんは5月3日から自らの名を冠した市川猿之助奮闘歌舞伎公演に出演していましたが、救急搬送された18日は昼の部が休演となり、夜の部は急遽歌舞伎俳優の中村隼人さんが代役を務めました。28日まで続く公演に動揺が広がる中、明治座は19日に同日夜の部と20日以降の代役を発表。夜の部の演目ごひいきつなぎ馬では引き続き隼人さんが猿之助の代役を務めることに。そして昼の部では思いがけない人物に白羽の矢が立ちました。それは市川中車、香川照之さんの長男、市川團子さんです。歌舞伎スペクタル不死鳥よ波を越えて平家物語異聞で猿之助さんが演じるはずだった主人公平知盛を演じることが決定しました。衝撃な出来事からわずか1日しか経っていない中に大役を担うことになった團子さん、 SNS 上では彼をおもんばかる声や激励の声が広がっています。ご視聴いただきありがとうございます。ここまでご視聴いただき本当にありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。